ャーニック・ボックウィンクル。第51代 MWA 世界ヘビー級チャンピオン、常に熱い血をたぎらせるファイター、テリー・ファンク。ダブルタイトルマッチが行われました。この時には1対1から3本目両者リングアウトで、これまた決着がついておりません。まあいわゆるプロレスファンは、山田さん、 NWA が強いのか AWA が強いのか、こういうような一般的な興味があると思うんですけれども、ババ対帝王バンガニアの対決の時には決着はついてませんでしたね。そうですね、まあ、あの試合も非常にあのメモリアルな記念すべき一戦だったんですけれども、はい、どうしてもあのファンの皆様の中から、まあ、本当に、そういった部分的な興味といいましょうか、 NWA が強いか AWA が強いかと、まあ、仕方がないですよね。そうですね、なかなかね、この判定を出すのは難しいですね、はい、さあリング上グランドでの展開であります。まあ AWA というのも近年非常にあの力をつけてきている団体ですね。でしかもこの AWA の歴史をずっと見てみますと、確かにあのバンガニアという人が、栄光のチャンピオンだということができるんですが、はい、私の見るところ、このニックがガニアの次ぐらいに素晴らしいんじゃないかと思いますね。そうですね、山田さんどうでしょうか。世界のマット界の地図をちょっとご紹介願いたいんですけれども、 NWA の現役チャンピオン対 AWA の現役世界チャンピオンのダブルタイトルというのは、プロレス史上実現したことがあるんですか。あのね、この AWA というのはまた今の AWA とはちょっと意味合いが違うんですけれども、AWA というのは実は今までに3つあるんですね、はい、歴史の中でそういった意味では実現してるんですが、近年の AWA はないですね。ああそうですか。記者会見でも発言してましたけれども、 AWA の現在の世界チャンピオンニック・ボックウィンクルは、今後もし NWA 世界チャンピオンと戦うことがあったら堂々とやりたいというふうに、まあ、ベルトへの自信を語ってましたね。はい、それで現実にですね、NWA のテリトリーのですね、まあ州といいましょうか、テキサス州のヒューストン、あるいはサンアントニオ、それからあれですね、テネシー州、メンフィス、それから、ケンタッキー州レキシントン、こういったところへどんどん出ていってますし、はい、それからカリフォルニア州のオークランド、サンフランシスコ、コロラド州デンバー、ユタ州のソルトレイク、ジャンニアのマーケットをですね、じわじわと広げているわけです、はい、で当然まあ、シカゴでもですね、有名なインターナショナルアンフィシアターはなくなったんですが、今シカゴ大学のキャンパスでやってますね。なるほど。非常にですから、このニックという人のチャンピオンになってから、精力的に拡大している、はい、これはだから近い将来、実現する可能性はありますね。あ、なるほどね、はい。まあ、山さんご指摘のように、アメリカのマット界ではこの AWA のニックに NWA ゾーンのレスラーが挑戦することがしばしばあります。それからその反対に NWA の世界チャンピオンに AWA ゾーンのレスラーが挑戦することもありますね、はい、これはね、一般のチャンピオン以外のレスラーというのは、はい、ルッキングによって、あちこちのテリトリーを動きますんで、そういうチャンスは十分ありますね。そうですね。さあテリーファンク対ニック・ボックウィンクルの対決、まずは両選手、静かな幕開けとなりました。今の出方から見て、相手がニック・ボックウィンクルという、非常にテリー自身がレスラーとしては尊敬する相手だけに、はい、テクニックで向かおうという感じで、しかもニックもまた今のところはですね、堂々とテクニックで受けて立とうという感じですね、うん、そうですね。まあ、両選手は勝負を離れたところでは、両者は本当に尊敬の念を共に持っている、このテリー・ファンク、そしてニック・ボックウィンクルであります。 AWA の現32代世界チャンピオンのニック・ボックウィンクル、そしてテリー・ファンクは第51代の NWA 世界ヘビー級のチャンピオンであります。グラウンドでの展開が続きます。サイドのヘッドロック、さあ今度はテリー・ファンクがバックからどういうような攻撃を仕掛けますか。どうやらニック・ボックウィンクルの得意技は足4の字固めですので、両方の太ももの後ろのあたりを狙ってまいりました。まあね、考えてみれば、はい、このニック・ボックウィンクルのお父さんも1930年代の非常に有名なレスラーのワーレン・ボックウィンクル、はい、それからテリー・ファンクのお父さんはこれはまたファンご承知のシニアですね、はい、ですから季節して2人の父親がプロレスラー、はい、
ということはもう2代目レスラー同士の対決ということですね、はい、そうですね、まあ、そういったところが2人にとりましての非常に大きな共通点なんですけれども、まあ、両者ともに偉大な父親の英才教育でこういうふうに成長してまいりました。山さんお話のようにケリーの方はご存知ドリーファンクシニア、そしてニック・ボックウィンクルは、一時代セントルイス・ミズーリーの偉大なレスラーのローレン・ボックウィンクルであります。このニックの方は16歳から鍛えられたというふうに聞いてますね。そうですね、非常にあの英才教育だったと言いますね、はい、ただあの私若い頃のニック・ボックウィンクルも多少は知ってるんですが、どちらかというと非常にあのテクニシャンで地味なタイプの、はい、選手でしたね。ですからその時代あのジャイアント馬場選手なんかも知っておりまして、非常にあの個人的には親しい間柄になります。なるほど、はい、ただ同時にこのプロレスリングの世界では親しいということはやっぱりライバルと、この世界でのライバル、ひとたびこの四角いリングに上がりますと、もう友情も何もないという非常に厳しい世界なわけですね。そうですね。それから山さん忘れてならないのはこの両選手、まずテリーの方はここまでトップレスラーとして息の長いレスラー生活を送った陰には兄ドリーの影響が十分にある、はい、それからニック・ボックウィンクルの方はテオ・バンガニアの影響が随分大きいですね。そうですね、やはりあのニック・ボックウィンクルという人は AW テレプリーに入ってからは常にバンガニアというものを目標にし、教えを受け、あるいは攻撃しということで非常に影響されたでしょうね、はい、さあ両選手がっちりと、まさにこの横綱相撲のような対決になってまいりました。非常にね、この両者ともにディフェンスに気を配ってますね。まさにこの重厚な試合内容ですね、はい、あの攻撃するというよりも、もう守り守りを固めてますね。そうですね、両者ともに守りのレスリング、そういうような感じがあります。さあ、また先攻撃テリーファンクが仕掛けます。非常にね、さっきからヘッドロックとか今のあのまた先とかオーソドックスな技を出してますね、はい、ただね、私はあのこのニック・ボックウィンクルのような選手にはですね、まあローリングクラッチあるいはローリングクレイデル、こういった極め付けのテクニックが案外通用するんじゃないかと思いますよね。なるほど。第51代の NWA 世界ヘビー級のチャンピオンテリー・ファンク、現在39歳、この39歳で現役を引退します。そして一方の第32代、現在の AWA 世界ヘビー級チャンピオンニック・ボックウィンクルは現在45歳で現役バリバリ。山さん、こういった年齢的な面からだけ判断いたしますと、ますますこのテリー・ファンクの引退惜しまれますね。そうですね、やはりあのトップレスラーというのはファンの誰しもが一日も長くやってほしいというふうに思うわけですが、まあ、テリーの場合ですね、やはり、やはりハードな試合の連続ということで、まあ、アクシデント続きということもありましたね、まあ、それが彼のレスラー寿命を縮める最大の原因かと思いますが、それにしても40代を待たずしての引退というのは残念ですね。そうですね、勝負は10分が経過したところであります。まあ、ハーリーレイスも山田さん39歳の今年6月の10日、7度目の世界王座返り咲きをやってのけましたよね。そうですね、そういう周りのレスラーを見ますと、ますます本当にテリーをもう一度世界王座を狙ってくれと叫びたい気がするんですがね、はい、やはりあのアクシデントによる体の故障というものは、はい、やはりあの場所にもよるんですね、まあ、テリーの場合はですね、これが肩とか腕であればまだ良かったんでしょうが、やっぱレスラーにとって両膝というのはかなり致命的なものがあるんですね。さあ、その膝を攻めていきます王者ニック・ボックウィンクルです。テリー・ファンクの左の膝を完全に半分に折りました。ウィークポイントと見ましたか王者ニック・ボックウィンクル、まあ、それぞれの人生の歩み道というのは違うわけで、まあ、自分の人生は自分で決める自由なものだけに止めることはできませんもんね。そうですね、まあ、それにね、あのテリーというのは世界チャンピオンになったということと同時に日本でどれだけスーパースターになったか、このね、重圧というか期待感、それはね、やはり彼の引退を早めたかもしれませんね、はい、さあ王者ニック・ボックウィンクルが大技を仕掛けました。まずバックドロップを打ちます。 AWA 世界ヘビー級チャンピオンのニックであります。さあ放送席にテリーの大きな